テリーさんが街中で見つけたらおおとなる GR スープラ見ていきましょう、はい、これですね、ホワイトで、はい、これはあれですか、オリジナルなんですか。これ今僕がパッと見た限りだと、はい、こういうところがちょっとカーボンのあれになってて、ここですね、はい、これ辺、あとホイールはノーマルですけど、多分車高がちょっと下がってるんで、多分 KW とかのサスペンションが入ってるかなと思います。あとはノーマルですね、マフラーとかも。なんかかっこいいですよね。これは3リッター3リッターですね、これは、はい、ここはへこんでるでしょ、この屋根のね、かっこいいですね、これがいいですよね、後ろから見ると。ちょっとカメラさんこっち来てほしいんですけども、ね、セクシーだよね。そうそう、確かにこれ目立つよな。ここから見たらへこんでるでしょ、ね、もうなんか完璧ターゲットは西海岸ってアメリカって感じがしますよね。そうですよね、はい、これのなんか黄色だともっとさ、あ確かにそうだ、アメリカ似合いそうですね。黄色出ました、黄色、ね、黄色大好き男、はい、土屋さんは緑が大好きなんですよ。あれ緑、だから落ちましたね、明るい二人ですね本当。これがまだ随分でかいですね、このスープラ ね。あこれは、うん、この S が峠のこう S 字をイメージしたような、そういうような文字になってるんですね。あそうなんですか、はい、峠のワインディング あの S を。だから後ろのさ、なんかディフューザーっぽいのがかっこよくない？これは何ですか、これ。これはバックランプですね。あこうなっちゃってるんだ、うん、はい、バックランプです。フォーミュラーカーみたいな、ねね、すごい。これでノーマルなんだ。ノーマルです、はい。めちゃかっこいいよね。めちゃくちゃかっこいい。これ3リッターでいくら？3リッターで、乗り出しで多分700後半、真ん中から後半ぐらい。真ん中で言ったら800万だね。そうですね、はい。あじゃあ日産の Z といい勝負。Z とほぼほぼ同じような。今度スープラもマニュアルが出たんで、うん、ほぼ Z と同じような感じですね。その馬力とかそういうことも含めて、ね、はい。うん、どっちがいいんですか？それ決まってるね。ね。スープラです。スープラ、スープラです、スープラです。はい、土屋さんどっちがいいですか、スープラと新型 Z は。あ難しい、 Z はね、うん、乗ってみないと分かんない、うん、あの格好はなんか 30Z、うん、ね、悪魔の Z っぽくて俺は好きなんだけど、うん、やっぱ車って俺らは乗ってから好きになるから。そうなんだよね。だから Z も乗ってからにします。田村さん見てますか？田村さん、俺はいつでも準備 OK です。乗っていいですよっていう。そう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 。いってらっしゃい。かっこいいかっこいい。やっぱボディ重いね。重いです。車重でやっぱ1500キロ近くあるんでね。はい。ピーキーな感じではないですね、はい、あー本当だ。こういうところのね、うん、シルキーさというかトルク感は、うん、やっぱエンジンが6気筒の直列なんで、はい、スーっていう感じの。そうですね、はい、直力はいいですね。直力いいですね、はい、やっぱ滑らかにギューンと回っていくような感じですからね。これで今スポーツモードですね。これ何か変わるかというと、これ今足回りが変わっちゃってるんで、うん、サスペンションの性能変わらないんですけど、うん、ちょっとね音が大きくなったりスロットのレスポンスが良くなったりとかするんで。でも本当足回りして変える必要ないな。ないですね、はい。ねえ、はい、十分に元々の、うん、あの性能がいいんで、ね、オリジナルがいいから、はい。まあでもあれですよね、ロングノーズでも見やすいな。そう、見切りはすごくいいですよね。ね、見切りいいですよね。だ長距離移動するときとかはすごい楽です。楽ですよね。で発足オートマなんで、うん、あの本当に低回転でプンプンプンと走っちゃってで、意外とねこれ。スポーツカーのくせに燃費がいいんですよ、うん、あそうなんですか、はい、どれが8キロぐらい、いやリッター普通に走ってれば12キロとか、うん、高速だけだと15キロぐらいいっちゃうんです。あそうそうなんですよ、2桁いくんだ、はい、この車の面白いところはスピード出すと、うん、例えばワインディングとか、うん、ちょっとこうスポーツ走行風にちょっとスピード出すと本当オートバイみたいな感じなんですよね。あそうですか、あのタイヤが本当すぐ後ろにあるんで、もう後ろのそうですもんね、はい、もうギューってもうタイヤの感じがすごい伝わりやすい、クイックですよね、うん、クイックですね、パッともね、うん、でもレースにはちょっと大きいね、そうですね、今ただこの車をベースにしたレーシングカーっていうのは世界でも結構走ってて、うん、あそうなんですか、まあ、それはでもねプロですよね。そうですね、ノルさんみたいな。さあテリーさんいかがですか、乗られてみて。気持ちいいですよね、うん、例えばこの普通の街並みなんで多分このスープラの実力の 20% ぐらいしか出せないと思うんですよね、うん、まあそれでもなんかすごくなんかその片鱗を見せてもらって、うん、すごく気持ちよかったかな、うん、
3リッターだから結構トルクあるでしょ。そうなんですよね。でね、あのすごくね、今あのただ聞いたら、うん、燃費がいいというか、そうですね、びっくりしました、はい、燃費いいの？燃費すごくいいんです。街中で普通に乗ってても10キロ12キロ行って、そう高速だと15キロ16キロ行っちゃう。めちゃくちゃいいんですね。マジで？はい、あの8速オートマなんで回転全く上げないで走っていくんで、トルクがあるんで、めちゃくちゃ燃費いいんですよ。高速リッター15行く？行きます。あの本当に普通に走ってれば行っちゃいます。お前トヨタから金もらってるだろ。もらってます。リッター15キロってね、すごいよ。もちろん飛ばすと減りますけど、本当に高速も1000回転ぐらいで100キロぐらいで行っちゃうんで、発足 AT なんで、そこがスープラの面白いところでもあります。ね、本当ですね、はいはい、エコーなんかすごくあの、ね、大きさはあんまり感じないんですよ、うんうん、だからまあロングロードなんですけども、うん、非常に見切りがいいから運転してもいい、まあ、もちろん都内でね、うん、あの駐車場とか大変かもわかんないけども、うん、普通になんかロングドライブだったら、うん、逆に疲れない。そうですね、いやこのパッケージで800万は安いと思うよ。いや、あの本当にスポーツカーとしてはそうだと思います、うん、はい。でテリーさんもやられてましたけど、やっぱそのものすごいステアリングレスポンスがいいんで、うん、スポーツをするには本当に楽しい車ですね、うん、はい。今回そのテリーさんにおすすめのスポーツカーっていうことでしたけれども、うん、いいですよ、うん、スープラパーね、ちょっとなんかね悪いイメージもするんだよね、うん、あ、なるほど、ね、なんかそんな爽やかな感じはしないじゃん、はい、これがまたいいんだ。またね色が変わるとまたちょっとね、うん、色がね、もう黄色がいいんだよね。黄色ちょっとなんとかしてよ。そうですね、土屋さん緑大好きですよね。そう、緑、はい、これ緑で緑はあるんだよスープラで、はい、あ、そう、黄色はないね。はい、黄色ありますけど、緑はないです。そう、逆だ。黄色一番人気ですよ。黄色一番人気ですよね。緑はない、緑はない、黄色は、はい、黄色ね、黄色あります。はい、はい、すいませんでした。では、公開映像や特別映像を公開しています。チャンネル登録お願いします。